点決めれないというか、まあ、出場時間も短い中だったんで、ほっとしてます。まあ、続けて取れるように、やっていきたいなと思います。まあ、試合によって出るポジションが今変わってきてるけど、まあ、相手のバイタルだったりとか前でボール受けれるといいのかなと思います。もっともっとチームとしての戦い方を確立しないと、やっぱり良かったり悪かったりが続いて、やっぱ連勝とかそういう風にはやっぱなかなか難しいのかなと思ってますけど、そうですね、まあ、今までの生活と全く違うんで、まあ、めちゃくちゃ安定してるし、まあ、食事だったりでこんなに体って変わるんだなと、実感してます。そうですね、しっかり組織となってしっかり頭を使ってサッカーやってるチームだなという印象はあるんで、まあ、自分もまあゴール決めることもそうだし、相手の陣形をうまく崩せるようなことを意識してやりたいなと思います。前半から受け身にならずにチーム全体で攻撃的にいって、相手の嫌なプレーをどんどんしていくことが大事と思いますし、まあ、やっぱ1勝した時にその1勝できたっていう自信がその次の試合への その弱みにならないように、その自信をもっともっと追求して、それはチーム全体で意識していかないといけないことですし、まあ、もっともっと練習でもっともっといい意味のピリピリ感というか、そういうのはもっともっと自分からプレーでも声でも発信していきたいなと思います。まあ、やっぱりサイドはチャンスになると思うし、そこは僕とリフトが試合に出れば、まあ、そこは絶対左サイドも右サイドもその制圧できるようにやっていきたいですし、やっぱり僕らはクロスで合わせるっていう数が少ないんで、クロスで量は増えてきましたけど質っていうところはまだまだ課題なんで、そこは試合の中で結果にこだわってやっていきたいと思います。